F の中期。F の中期、中期の F ってことですか？初期は全然違うよ。キャブレターが真鍮なの。ああ、なるほど。マフラーがちょっとこうなるやん。はい。で、この英語がこっちに入ってる。このカバーがアルミの、新潟みたいな大キャストの、それが初期。これは中期。中期ぐらい。で、この一応マグネットがインパルスのないボッシュがついたんで、あ、ボッシュなんですね、これ。だから中期。後期になってくるとボッシュついとってもインパルスのことで。インパルスでピュッと書かれて、これはもうぐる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 回さんときが出会いやん。なるほど。それのボッシュがついとんねん。だから中期やね。初期はどっちも回さなあかんねんけど、マフラーもキャブも違うで、このカバーも違うで、これが初期。これ中期やね。後期はインパルスがついてる。中期後期は結構あるじゃない。初期がない。回転低いやん。もっと上げとかなあかんて。